おはようございます。目覚めたばかりのあなたはほころんだつぼみのように愛らしい。今日は庭園でお昼にしませんか？花を眺めながらゆったりと過ごしましょう。一緒に帰りましょう。あなたと結ばれた日にはこれが日常になるのでしょうか。あなたも式に招待されたと聞き、お会いできるのを心から楽しみにしていました。ただまっすぐに愛を受け止めること、それをあなたが私に教えてくれたのです。毒花が他の花々と祝いの席を彩る、この光景をあなたと見ることができてよかった。式場を彩る花を守りましょう。あなたの笑顔を守れずに万寿下げ一族の王子だとは名乗れません。早々に肩をつけてしまいましょう。あなたの悲しそうな顔が私は辛いのです。花をくださるのですか？あなたの美しい思いは今も変わらない。ここに永遠の愛を。これ以上式の邪魔をさせるわけにはいきません。二人の幸せを守ることができましたね。式場を案内させてください。あなたにぜひ見ていただきたいものがあるのです。愛し愛されることをためらっていた私を変えたのです、あなたの存在が。咲き誇る花々が祝福してくれているようです。無理は禁物ですよ。あなたに花を一輪送らせてください。毎日あなたにあふれんばかりの愛を送りたい。明日はさまざまな花に彩られ祝福される。それは美しい式になることでしょう。よければ式場を見に行きましょう。もう少しあなたと共に過ごしたいのです。私の思いがあなたの不安を溶かして未来を共に歩んでいけたらと思うのです。未来にかけてどんな時もそばに寄り添いたい。あなたが私にしてくれたように。あなたを愛し続ける、そんな約束ができることがどれほど幸せなことか。笑顔だけでなく涙もまた幸せで温かいものだとあなたのそばで知ったのです。万寿下げ一族の王子としてあなたを愛する自分自身を誇りに思います。これほどの幸せにたどり着ける日が来るとは。あなたに愛されたい。ですがそれ以上に私はあなたを愛したいのです。王子様たちとの思い出、たくさん作りましょう。